今は、はい、令和、8年の2月26日の、18時8分ですね。このレシートに関しては、先ほど説明させていただきましたので、省略させていただきます。はい。はい。これはポーレが作曲しましたピアノ50奏曲、第2番の第3楽章ですね。そして、私が36歳の時に作曲家の私の恩師である先生にピアノでちょっと弾いてみた曲が第3曲目はこの曲だったんです。私の人生で一番好きな曲です。はい、ジップレキサの不安、そして優しさ、